よし、どうもこんにちは、リュウモンです。今回ね、エイリアン速攻倒して行くために、ずっとね、ここで張ってたんだよね。張ってないね、全然遠いよね。で、今回はビビらずに直行で行ってね、で、やっつけて、で、何が起こるか、光の中に入って、セーブしてないけど、まあ、大丈夫かなと思うんだけどね。よし、ここから降りていって、OK。ちょっと攻撃食らう。あ、なんか落としたぞ。投げやかい。入った。入った入った、中に入った。あれ、ちょっと待って、あ、これあかん、これ毒か、これは。ちょっとこれまずいね。あ、よかった。えーとね、わかった。今ね、ちょっと英語で聞き取れなかったけど、まずね、俺のこれで毒ガスがマスクが必要と。なんでこれ分かったかっていうと、あのロード画面の時に、あの緑色のガスが、の手をゲットしたぞやったやったやったとりあえずね、無理、今日は無理だ。ガスマスクを作らないといけないと、まずちょっと落ち着いて、まず拠点に帰ってからゆっくり話しましょう。はい、到着しました。一応あたりに火をつけたいんだけど、やっぱあれだなぁ。オイルの方はいいよね。ちょっとここさ。ちょっと待ってね。いろいろやるには、まず落ち着かないといけないんだよね。まあ気分的にはもう落ち着いてんだけどね。なんか、こんな感じ？で、いやいや、準備しながら話しましょう。まず、そのね、毒ガスのマスクを作らないといけないということで、まあもしかしたらこの動画ね、毎回見てくれてる人は覚えてるかもしれないけど、この毒ガスのマスクね、フィルター付きガスマスク、このガスマスク自体は、ガスマスク宇宙人みたいなやつを倒したら手に入ったやつね。で、この、体力回復の花ね、体力回復植物と、この水晶ね。とかが、あれずっといるね、あいつ。一回入ったからちょっとあれかな？長くなってんのかな？一応ね、ゲーム保存してる。で、まずそのガスマスクが必要と。で、あの奥に行く、あの扉の奥に行くには、さっき俺が手に入れたこれだな。マインドコントロール宇宙人の腕と。何に使われるか見てみましょう。ね。ちょっとわかんないけど、それ言ってることは。という、感じ、なんですよ。なので、ちょっと今回ね、いけるかな？待ってんね、なんか俺行くの。待ってるってことはないと思うけど。一応ね、体力回復のね、ものとか、持ってんだよ、俺。どうしたもんかね。あ！勝っちゃった。あのね、いや、実はね、体力を全回復するためにね、労働をし直したんだけど、それやったら、普通に降りてきて、で、時間、だからなかったことになったのかな、侵入したのは。では、ただ、アイテムとしてはもうね、ちゃんとしっかりゲットしてるので、まあまあ大丈夫、じゃあ大丈夫なんだけどな。じゃあまあ、とりあえずね、びっくりしたね。すげえびっくりしたよ。そんな
感じなんだね。で、ご飯にこう、まあ、結構準備万端だったんだけどね、すげえ怖かったわ。そっかそっか。体力回復は、だからロードし直したら、あそこにし、多分だけど、まあ、帰れたけどね、元に。帰れたけど、あそこに侵入するためには、体力回復、ガス入りマスク、ね。と、この二つ。これちょっと、フィルターは空。使用するにはと。フィルターを充填することはできません。だからこれ多分、ガスマスクごとなくなるってことだよね。もう一個ぐらい欲しいよね。今日さ、ちょっと、どこで手に入れたっけこのガスマスク。なんか、この辺だった気がするんだけどな。いや、違う。ここはね、確か UFO だ。だから、この辺かな。ちょっと今日は、そこ行ってみましょう。で、ガスマスクを補充したりとかして。で、この体力回復の花がね、これちょっと欲しいんだな。なので、それで行こう。よし。じゃあ、まあ、武器もいらないっちゃいらないけどね。クマタンだけだからいるの。クマタンでキュー。しかしね、俺、そうそう、ちょっと若干パニックになってね、言えなかったけど、さっきさ、宇宙船の中で、俺が扉を開けようとして近づいたときに、ゾンビエイリアンの声が聞こえたよね。確実に。あれはもうね、忘れないよ、あの声は。すごくね、はぁー、みたいな。今のは違うよ。今のは多分、食料の虫。あれ違うな。違ったね。俺、どっちもいてるか分かんなくなっちゃう。で、ゾンビエイリアンがいたじゃん。あれはね、恐ろしいよ。あれだって開けたらゾンビエイリアンが出てくる可能性があるからね。あの狭い中でゾンビエイリアン戦いても一匹だぞ。何匹も絶対無理だからな、俺。ちなみにさっき俺間違えたけど、こっちやん、体力回復の花は。体力回復、名前がわからんな。違う、どうだったかな。赤い、白い花の方が体力回復の花で、赤い花は体力の花だっけな。確かに。そんな感じだった気がするぞ。もうちょっとこっち。もう着くぞ。あ、あったあった。クマさんたちがね、住んでるところだね。後ろから来てる。ピーグレット何やってんの？ここからジャンプしたら君たちはもう来れない。アホだからね。さあ。オッケー。で、せっかくなので、一角獣のとこなんだよね。体力回復の花。一角獣ね、おっかないんだよね。量が多いんだ、あいつら。強いくせに。ありえねえよ。強いやつは一匹まででしょ？ゲームの約束、お約束だよ、それは。いるかな？ちょっと、常にね、この岩場を、通るようにして。あった。ここは、もう、岩場を利用して、ここだな、逃げ道。うん、こっから登れる。オッケー。じゃあ、盗みに行くぞ。花を。はい、うまい。見つかなかったね、今回。しかもね、場所忘れてるし。まあいいや、一旦ここまで登れば安全なんだよね。どうも変わらんでしょう。さて、あとね、できれば毒も手に入れたい。よ、ね、欲張ってるけど、欲張らなね、このゲームは非常に時間がかかるので、いろいろと。
ょっとお見苦しいので、ささっと上まで登ります。よし。あの後ね、ずっと頑張ってね、ジャンプしてたんだけど、全くもってね、上に行けなかったので、結局回り込むっていうね、それこそひどかったんで、ちょっと、早送りなりカットなりして、ここまで来たという感じだな。あった。よし。虫がいいのかな？あ、いや、違うな。ここなんかいたね。そういえば。お、トーテムの効果あるんじゃない？いなくない？いや、でもさっきね、にちゃにちゃ音がした。鳥。でね、なんかまたアップデートがね、ちっちゃなアップデートがあったらしくて。遠方、うぅ、びっくりした。あー、お前らか。え、何横に回ってくんの、怖え、こいつら。痛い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 。取った？よし。よし。よし。まあ、倒したところで、これなんだけどね。これがもうちょっとな、別のね、有効活用の方法があればいいんだけど、トーテムしか立てらんないからね。微妙ですよね。まあ、本当に帰るしかないんで、ちょっと本拠地まで戻りました。オッケー。そして、ここに2個、あれ？あ、やっぱこれ、ダメだな。リペアツール作れねえか？今、あ、大丈夫だね。ちょっとね、リペアツールで、リペアツールを使わないと、この、一回ね、作ったものを壊すことができない。ね、これリペアツールすごい嫌いで、ほら、もう画面の大半が見えなくなるでしょ、これで。ほら、おかしいか。やっぱこれ邪魔だったね。これをやろうとした。で、もう一回使ったらね、正直いらなくて、でね、これ、ね、ほんと嫌なことにね、一回作るじゃん。したらね、もう このリペアツール入れってのがないのね。この、だから、ああ、違う。まあ、こういうとこに置くとするじゃんね。あ、別にこれ物入れじゃないけどね。で、消えるんだよ、これ。やっぱり、時間経過で。まあ、時間経過で消えるのはいいんだよ。問題なのは、あれ、すげえ重いんだよ。確かに2か3ぐらいあるのね、重量は。だからね、手に持っておきたくないんだな。なんだけど、やっぱり邪魔なので、捨てないといけないので、結局まあ無駄にする感じなんだけどね。よし。で、毒。で、何もらった？他。体力回復の花。ね、入れられるようになったね。で、キノコ。OK。で、体力回復。体力の花。素晴らしいね。気持ちはこうやってやってっと。さて。で、ちょっとお腹すいたね。で、何やるっつったっけ？あ、そう。今回は、あれだな。この、ガスマスクをね、ちょっと、ただね、場所わかんねえけどな。とりあえず槍だけいっぱい持っていかないとな。俺の記憶では、結構いっぱいいたので、ちょっと見せてもいいよね、こんぐらい。で、あ、ヤシが1個足んない。いつの間にかヤシって使ってるパターンがあるんでね。4ね。この2つで加速装置が作れるってことかな。では。何の音だ？あ、ご飯だ。よし。これいいんだよ。この食料が一番嬉しい。お肉はね、重量2なんだよね。で、この2っていう数字は、ここにある重量と関係してるんだけど、これは、両方ともね、スタミナが満タンになるんだよ。スタミナじゃなくて、空腹とかね、満腹になるんだけど、こっちは1個に対して重量2なのに対して、こっち1なんだよね。コストパフォーマンスに優れている。ただ、体力が回復したような気がしないでもないんだよね。ちょっとそこ覚えてないけど。一応肉も、あ、肉じゃない、水ね。もうちょっと持ってって、で、ちゃんと、いつも忘れるけど、セーブして、
行きましょう。もうこれでもう完璧。あんまりね、時間長くなってもあれなので、場所は、この辺かな？ちょっと行ってみるしかないね。マーキングがね、まあ、機能がないので、行くしかないんだ。で、行くよ。よし！ふぅー超楽しいな、おい。一応方角合ってるからね、まだ。しっかりね。よし。一応このまままっすぐ行こう。登れないところは、まあ、あるかもしれないけど。よいしょ。このね、まあ、ここね、ここちょっとした丘になってんだけど、ここをね、飛び降りる瞬間が一番好きなんだよね。どんなモンスターに追いかけられても必ずね、逃げ切ることができるって、うわっふぅー超楽しいわ。これの、なんか、これがあるからなんか結構、いろいろ生きてくる感じがするから。ここはもう、ね。クリアした。クリアというか、発見した場所のはず。で、空中地図確認。ちょっとずれたね。早いな、ずれるの。なんか、リンカーンかなんかの番組でさ、まあ、っていうか、なんで、およ、トッカゲ。全然怖くねえな。そんな音楽されてもね。こっちから気づいてあげたからね。よ、っつって。よし。さて。さあ、パッと見ないぞ。大変だ。加速装置がないと、本当に探索がね、大変なので。あれ？どこだっけな？自分の動画確認するのもありっちゃありだけど、今はね、プレイ中なもんだから、動画確認するにできない。もうなくなるしね、加速装置も。UFO を発見したね。あの場所だね。ガスガスか。ミリタリーなら場所ならね、あそこって分かってんだけど。ミリタリー、あ、ご飯だ。おい。イエーイ。ちょっと一個試してみよう。食べて。体力は回復するかどうか。あ、回復しないんだ。そこだ、メリットは。イノシシの肉は重いんだけど、体力が回復するから、まあ、その分ね、うん、いいねっていうことだな。困ったね。ちょっと探します。うん、あった。よっしゃー、よかったー。あれ？でもここ前いたよな。あれ？ここだと思ったんだけど。ちょっと武器持ち帰ろう。ああ、透き通るね。相変わらず。別の場所があるってこと？あ、全然違ったね、場所。通り。なんか急に現れたりしない。こいつら一撃。あ、どんどん来た、どんどん来た。ういって。ああ。し。一匹。あれ？アイテム出なかったな、今。ちょっと待って、攻撃力高いね。いや、もともとダメージを負ってたとはいえ、ちょっとこれはきついの。いたね。オッケー。容赦しね。連続。一瞬、あ、あ、あったあった。あれ？手前に今あったね。もしかしたら、あっちにまだあるかも。ごめん。いや、確かになんかね、踏んだなーって感じはしたんだけど。あ、ないかな。あったー！ OK、全部で3つ。十分だね。よっしゃー、目的達成。ダッシュ。
週、あ、もう近いね、ここ。すぐ近所やん。まあまあ、加速装置をね、使うまでもなさそうなので、このままね、お家に、あ、でもまあ、お家に帰ってももう締めでおしまいなので、一応ね、今回はとりあえずね、ガスマスクが必要だったということが分かったということと、怪我しそう。大丈夫。分かったということと、くそー。一回見せるとね、もうアウトなんだよね。分かったということだね。あと、それに必要な素材である、よし、それにね、必要な素材であるね、体力回復の花、まあ、水車はもともと持ってるからね、これもね、回収してきたよっていう回でございました。次回こそはね、しっかりと、準備を整えてね、行きたいと思うので、ぜひとも、お楽しみに。というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。またな。